係に貼られます。スタートしました。ちょっと一番しがあるな、しがつきませんでした。先行争いに入っていきます。3番の都スマイル、あるいは外からはチリナリエ、2番手に上がって3番手は5番ペーシャモカ、その後ろでありますが外の方から9番のコスモスカッシュを押し上げていきました。さらに遅れまして8番フルムーン勝利、外から1番シガールが押し上げていきます。1コーナー、あとは6番のエイシンセルジオ固まっております。4番バルフルーリー、後方内に2番のひじきであります。全馬固まったまま2コーナーに向かっております。わずかに先頭3番ミヤコスマイル、レオナルド・サレスが逃げてリードは首ほど、並んで7番チリナリエ向こう上面に入って、3番手は9番コスモスカッシュ、4番手外から1番のシガールが詰め寄っております。内5番のペーシャモカ、その後は8番フルムーン勝利であります。さあ600を切って各馬が3コーナーカーブ、2頭並んだまま3番ミヤコスマイル、7番チリナリエ、外から1番のシガールがさあ押し上げようというところ、内には5番のペーシャモカがおります。その後ろはコスモスカッシュ、フルムーン勝利、8枠2頭です。さあ前は今度は捉えるか、1番のシガール戸辺直美、外から8枠2頭フルムーン勝利、コスモスカッシュ。第4コーナー内ではミヤコスマイルも粘って直線に向きました。3番ミヤコスマイル、そして1番のシガール、その後はずらーっと広がって追い込んでくるのはバルフルーリーが一気にさ、その後には8枠2頭も頑張っております。ミヤコスマイル、そしてシガールゴールイン。3番のミヤコスマイル逃げ切りました。レオナルド・サレス騎手、迫った1番シガールを振り切っております。あと混戦の3番手争いからは9番コスモスカッシュ、追い込んできた4番バルフルーリーなど、3レース3歳5組 1400m9 頭で争われました。